あ、注目の一戦見ていきましょう。飛躍がこっちまで伝わってきますね。始めるとき、いい戦いになりそうだ。さあ、ファーストラウンドが始まります。注目していきましょう。ビシバシやり合ってるところが見たいです。ジャンプ攻撃はしっかりガード。さあ、ラウンドはまだ始まったばかり。他がどう攻めるんですかね。どうだ。ターゲットコンボを決めていきます。すごい。さあ、一気に壁際となりましたが、プレイヤーはこのままドライブゲージを使い切ってしまうか。壁際のプレッシャーを与え続け、精神的にも追い詰めていきます。ここで勝負を決めました。ナイスナイス、かっこいい。実力で圧倒しているか。ワンサイドゲームな展開が見受けられました。いや、強すぎません？すごい気迫みたいなの感じます。飛び道具で自分のリズムをつかみます。うまくパリを見せて展開を作っていきます。さあ、序盤の立ち上がり、どちらが動くか。こっからこっから。この地上の間合い戦、技のリーチとジャンプをどう意識させるか。間合いを測って、ここからお、どうなるんでしょうか。次の展開はどうだ。もうね、ここ本当に攻めのドライブラッシュ。ラッシュから画面端に追い詰めます。大事な局面。何か狙ってるんですかね、これは。ドライブラッシュ。ここで SA を使っている。何これ、すごい派手でいいですね。ここはゲージを使って完全に倒しきる判断か。素晴らしい選択でした。駆け引きがうまく噛み合ってのストレート勝利、圧巻でした。強すぎ。行きましょう。この対決、勝つのはどちらか。いよいよ試合開始です。どっちも強そうですね。いい戦いになりそうだ。さあ、試合が始まりました。立ち上がりはどう動くか。始まりましたね。飛び道具で様子を見ていきます。どう試合を作っていくか、重要な立ち上がりとなります。ここからどう攻めるんですかね。さあ、差し合いの距離、どう動くか。プレイヤー2、まずは体力でリードします。だいぶ有利な状況ですね。壁に押し込んで有利を作ります。どうなるどうなる。コマンド投げ、圧をかけていきます。どうなる、あと少し。さあ、次はこの距離、うまくプレッシャーをかけつつも弾で状況に変化を作ります。体力差は若干ある KO。 プレイヤー1、ここは見事ラウンドを取っていきました。なんかこう、魂のぶつかり合い的なものを感じました。はい、これからどう戦い方が変わっていくのか見ていきましょう。さあ、お互い手の内は見えてきた頃か。このラウンドはどう出るか。一瞬の油断が命取りですよね。前に出る。さあ、どうする。プレイヤー2、若干体力でリード。このまま勝ち切ったらかっこいいですよね。さあ、この差し合いの間合い、どう出るか。ここからの押し引きが重要。2人ともやる気満々だ。プレイヤー1、バーンアウト目前。しっかり中段はガード。いいガード。さあ、ここで SA 選択、一気に畳みかける。すごすぎ、天才。このパーフェクト KO、 圧倒的な攻めを見せつけました。綺麗に決まりましたね。今のラウンドで実力差が出てきたか。ここからどう覆していくか注目ですね。なんと勢いがすごいですね。いやー、このまま勝ってしまうんでしょうか。どうなんでしょう。この序盤、主導権を取るのはどちらか。心理戦にも注目していきたいです。弾を撃つ。追い詰めている状況、ターニングポイントになるか。どうなんですかね、ここから。駒投げを通した。さあ、ここから。さあ、両者に SA ゲージがある。緊迫した展開が続く。さあ、ドライブ、ゲージが少なくなってきた。中足当てて、ここは出方を伺った。ここは SA まで繋いでいきました。すごくに天才。新昇竜拳が決まった。気迫のこもった魂の一撃。いい感じに鍛え上げて体してますね。体力差は多少あるが、中足払い。
さあそれでは参りましょう。一体どんな戦いになるのか注目です。なんかワクワクします。いい戦いになりそうだ。さあファーストラウンド始まりました。かっこいいことみたいです。さあドライブラッシュで攻めを継続していきます。さあ壁を背負わせて圧をかけていきます。どうなるどうなる。制圧、ターンアウト状態となっています。さあドライブゲージをここで大きなダメージチャンスが訪れます。ヒヤヒヤします。プレイヤーは壁をうまく利用して柵を通していきます。このまま押し切るんでしょうか。ドライブリバーサルを選択した。スーパーアーツ、これが SA 技ってやつですね。飛び道具はパリーで忍びます。決まりました。決着ですね。やや一方的とも見えるラウンドでしたが、これを受けてどうでしょうか。いや強すぎません。すごい気迫みたいなの感じます。まずは距離を取るバックステップ。ここまでの動きから両者の動きは変わるか。いやどうなるんだろう。プレイヤー2、壁のプレッシャーをうまく使っていきたい。この感じは名勝負の予感がします。プレイヤー2、先に SA ゲージは溜まってきています。ここはターゲットコンボを選択。アラビアンサイクロンから攻めていく。ここから飛びを通した。いやいや、この地上の間合い戦、技のリーチとジャンプをどう意識させるか。読み合いが巡っていく。もうね、ここ本当に難しいんでしょうね。ファールを打っていく。ジャンプ攻撃からダメージを入れていく。ドライブゲージがなくなったフィニッシュまで、お見事。綺麗に決まりましたね。これで次が最終ラウンド。勝利を手にするのはどちらだ。なんかここまですごく一進一退できてるんで、次どうなるか本当に予想できないです。さあ最終ラウンドが始まります。意地のぶつかり合いになるか。どっちも頑張ってほしいですね。さあ序盤の展開に注目していきましょう。個人的にはガンガン投げ合ってるところが見たいですね。いけるよ。集中集中、ラッシュして。おっと SA を発動している。これは効果戦。いいよいいよ、ナイスガード。ダメ、エージを使いましたが通りませんでした。ちゃんとガードしてる、すごい。この飛びはガードが受け止めながら、なんかすごい。ここは SA まで繋いでいきました。なんかもうすごいことになってるよ。全てのゲージを使った。ここで大きく勝負に出るか。おお、竜はなかなかいい筋肉してますね。きっかけが欲しい。バックアップで入れ替えてラッシュして、ここでバーン、勝負あり。 KO